18歳までの医療費を無料にした高橋美也子さん、共産党市議団の大きな実績です。私が市議として働いていた時に、学校にエアコンがなかった。もう夏も冬も大変。そこから始まった要求実現運動。それもやった。そして学校給食も実現した。市民の切実な願いを実現する力。やはり宝の議席ではありませんか。高齢者の補聴器の助成制度、お出かけ交通バス、一緒に進めていこうではありませんか。まずね、この高橋さんの議席守りましょう。